キッズハおー、間違えた。キッズハート TV でーす。今日はこんなあったかい格好をしてる。うん。うん。がっつり着込んでるね、今日は。うん。うん。今日はね、おう。焼き芋してみようかなと思って。焼き芋。焼き芋、なんか今はさ、うんまあこれ今収録してるの12月の頭なんやけど、うん。まあ落ち葉めっちゃ落ちてるやん。落ちてるな。うん。で、まあせっかくやでさ、うん。焼き芋でもしようかなって。おー。うん。やったね、小さい時。ちびまる子ちゃんとか、あサザエさんとかあでやってるやん。あ、やってる。今回は、うんその、焚き火もおお。やって、おお。焚き火で焼き芋を作ろうかと。はあ、もう本格的な焼き芋やな。うん。うん。元祖焼き芋みたいそうやな。な。焼き芋の作り方をちょっと説明しようと思います。うん。お。まず、さつまいもをうん。こう水できれいに洗って、うん。でたっぷり水含ませた新聞紙でぐるぐる巻きにして、おお。でその上にうん。アルミホイルを巻く。その上に巻く。そう。うんで、まあこれで焼くことによってうん。いい感じに蒸し焼きになる。ああ、なるほどね。うん。で、次に、まあかき集めてきた落ち葉に火をつけて、灰を大量に作るらしいやん。ああ、なるほど。その灰の中に、まあちょっと灰をかぶせるかのようにこうさっきの芋を並べて、おお。でその上にもう一回落ち葉かぶせて、その、うん。余熱っていうか火が消えないように30分から40分ぐらいおお。燃やし続ける。なるそうするともうホクホクのほど。おお。焼き芋が完成。それだけで。これだけ。結構簡単かもしれんな。これできそうやおお。もん。うん。準備物。準備物。うん。まず第一に芋やの。芋。うん。で、落ち葉。落ち葉。火つけるための新聞紙と、うん、であとアルミホイル。アルミホイル。長めのトング。ああ、トングね。うん。火鉢的な。あ、そうそうそう。うんうん。軍手あれば。軍手。うん。火の始末をするためのおお。水やの。あーバケツに水を汲んで、ああ、それは欠かせんな。うん。うん。うん。置いとくと。うん。まあこれだけ。ほう、7個。うん。うん。じゃあもう買うものって言ったらもう、石焼き芋ぐらいか。石焼き芋石焼き芋外で準備してこなあかんのは、うん芋買ってくるのと、うん。あれやの。落ち葉かき集めてくると。落ち葉と。うん。っおお。ていうことで、早速、よっしゃ。行ってみよう。落ち葉取りに行こレッツゴーいる今の。安い。さて、焼き芋のこんなん入れると美味しそうだな、里芋とかさ。したくないかな。来たな。これ石焼き芋屋さんが使ってる芋や。紅はるか。これ石焼き屋ほら、石焼き芋が一番。298円。おちょっと待って、これちっちゃくないなんかこれ。ちっちゃいな。うわ、ダチコサイズやん。どういうこと？河原温泉、富津金時。お、これいいな。まあこれですこれで2つで。へい。はい、芋ゲット。芋ゲット。さあ、次は？次は近所のお寺に行って、落ち葉拾ってきます。よいしょ。あ、めっちゃあるやん。おお、落ちてるな、結構。黄色いな、葉っぱが。落ち葉やけど枯れ葉じゃないな。あー、まだ生きてる感じがするな。あ、これ石焼き芋木。これ、この枯れ葉じゃないけどさ、枯れ葉っていうんかな。うん芝生みたいなやつ。うん、それいけるんだよ。そうや。これめっちゃ燃えるわ。おお。
葉っぽい色で。ちょっと湿ってるかもしれないね。腹減ったな。早い芋食いて。マジで芋食いてえな。芋食いてえな。どんだけ田舎もんや。あ、なんか音がいいの。カリカリいい音したな今。カリカリ。宝の山じゃ。宝の山じゃ。もう落ち葉拾いじゃなくて落ち葉むしりになっとる。これをまず水できれいに洗います。あ、手が冷たい。あ、こっちめっちゃ皮めくれてまう。軽くにしてこう、軽くに。パッと見てめっちゃわかる。あ、もうめくれてるんかこいつら。あ、じゃ探していけいいな。あ、めくれる。めくれる。やっぱあかん。優しく。優しくいこう。はい、こんな感じで芋を新聞に巻いていきます。ああこんな風に芋を新聞に巻いて、これをこんな感じ。多いね。よし、じゃあ量産してこう。絶対的に。じゃあ1個剥いてみようと思います。